こんにちは、シシドカフカです。今回ケニー・オルデガさんのプロデュースしたサンキューディズニーというカバーアルバムに参加させていただきました。私がカバーしたのは映画ターザンの曲 You'll be in my heart、 フィル・コリンズさんの曲ですね。こちらをカバーさせていただきました。ケニーさんがフィル・コリンズも昔ドラムを叩いていたので、同じドラマーつながりでどうだと、とても粋な計らいをしてくださいまして、この曲を歌わせていただけることになりました。このお話が来た時に、とにかくフィル・コリンズさんのその本家の音をずっと聴き続けていたので、そのイメージが抜けきらず、そのケニーさんがアレンジをした曲を聴いた時に、ちょっとそこで何ていうんですかね、距離感というか、その歌い方っていうものに対してちょっと私自身苦労したところもありましたけれども、やはりなんていうんですか、ディズニーサウンドと一括りにしてしまっていいのか分かりませんけれども、私にとってはそういうサウンドの中で自分自身が歌を歌う、そして皆さんに聴いていただけるっていう機会をいただけたことは、とてもとても嬉しいことだなというふうに思っております。ディズニーの映画はやはり昔から見させていただいていまして、いろいろ見てはいるんですけど、やっぱりその私にとって多分一番最初に見たのが101匹ワンちゃんだったと思うんですね。でその映画を何度か見直す機会があるんですけど、その度にやっぱりセンスが素晴らしいなと、その細部にわたるセンスっていうものに素晴らしいなと、そして音楽も含めてやっぱり印象的なものがとても多いですし、そういった意味でディズニー作品というのはいろいろ勉強にもなりますし、ただ単純に感動もさせていただけますし、すごく自分にとって身近な作品なので、今回のカバーアルバム参加できてとても嬉しく思っております。皆さんにも楽しく聴いていただけたらと思っております。よろしくお願いします。